はい、道山です。進学した高校で子供がいじめられている、こんな悩み持っていないでしょうか。そこで今回は、高校でですね、子供がいじめられてしまった時、親ができるサポート法ですね、これについてお話ししていきたいと思います。進学した高校、もしくは進学した中学でもいいかと思います。こういった学校が変わったタイミングで、子供がですね、うまく馴染めずにいじめられてしまうこと、これね、意外とあります。この時にお父さんお母さんがどのようにサポートすればいいのか、これサポート方法を間違えると本当にね、危険です。子供のね、長いなんか心のストレスになってしまったりとか、ひどい場合は命を落としてしまったりとか、そういったところにもつながりかねませんので、もしね、お子さんがいじめられていたら、今日の内容を参考に早急に対応を進めてください。あと現時点ではいじめられていなかったとしても、多少ねいじられる傾向があるとか、そういった子もいると思います。この場合も少しね、やり方がひどくなるとすぐいじめに発展してしまう可能性があるので、その時にどう子供を守るべきか、そんな内容もね、わかるかと思います。ぜひね、お子さんがそういったタイプの場合も必ずね、チェックしていただけると嬉しいです。あと今日はね、スライド形式の動画になります。こちらはね、ボイシーとのコラボ企画で、この音声はボイシーの方にもアップしております。ボイシーの方ではね、また YouTube とは少し違った切り口で日々お話をしておりますので、もし興味があれば詳細欄にボイシーのリンクも貼っておきますので、こちらからチェックしていただけると嬉しく思います。ではいただいた相談内容を読んでいきたいと思います。高1の息子が春から寮生活を送っていますが、ゴールデンウィークに寮を出たいと言ってきました。同級生からいじめられているようです。息子の生活のだらしなさが原因のようですが、なんとか乗り越えてほしいと思っていますとのことです。まあ親としてはね、このなんとか乗り越えてほしいっていう気持ちね、すごくあると思うんですが、実はね、この後詳しく紹介するんですけど、このね考え方ってちょっとね危険なんですよね。なのでその理由と、あとは、どうサポートしていけば子供お子さんがね、まあこの先、幸せな人生を送れるのか、その辺のサポート方法などもね、今日は詳しくお話ししていきたいと思います。はい。で、まず最初にですね、すごく大事な話からしていくと、もういじめはですね、100% 加害者が悪いというふうに考えるようにしてください。これはですね、今回の相談者の方、だらしなさが原因っていうふうに書かれてますよね。もう本当にそれはね、ごもっともです。だらしない子、不潔な子、清潔感がない子、こういったタイプはね、やっぱいじめとかいじられの、ターゲットになりやすいってことはね、すごくあるんですよね。なので、長い目で見ると、確かにお父さんお母さんとしては直して、あげた方がいいと思います。結果的にね、今は高校生ですけど、これがね、社会人とかになって、そこでもね、やっぱ、いじめまではいかなかったとしても、ちょっとね、なんか、陰でこそこそ言われるとかにもつながりかねないので、長い目で見ると直してあげた方がいいんですが、今の時点ではですね、それよりも大事なのは、最初にお話しした、いじめは 100%、加害者が悪いっていうところなんですよね。どういうことかというと、今回の相談者の方、なんとか乗り越えてほしいっていうふうに書かれていますが、子供はですね、もちろん、乗り越えようと思ったんですが、もうこれ辛いな、無理だなと思ったから親に相談してきてるんですよね。で、ここでお父さんお母さんが、まあ確かに今は辛いけど頑張ればなんとかね、収まるかもしれないから頑張ろうねとかって言ってしまうと、もう子供はね、逃げ道がなくなっちゃうんですよね。で、これはね、本当に危険です。そうするといずれ子供は誰にも頼れずに、なんかね、鬱になってしまったりとか、本当ひどい場合は命を落としてしまったりとか、そういった思考につながってしまうので、今一番意識すべきことは、子供がいじめられていて辛いという気持ち、そして寮を出たいと言っている、気持ち、ここをとにかく最優先、するようにしてください。じゃあどのようにやっていけばいいか、具体的な手順をお話ししていくと、まずは寮から出られる方法を考えるっていうところですね。もう結局いじめは寮で起きているわけなので、まずは、これをどうしたら出られるかっていうのを考えていきましょう。すでにやってるかもしれないんですが、一応ですね、最初に寮長に一旦相談するっていうのはいいと思います。例えば寮長にこういった状態で今うちの子が悩んでいるんですが、ちょっと対応してもらえますかっていうふうに一旦相談してみるっていうのはいいと思います。ただ、相談して1週間経ってもね、変わらないとか、なんかとりあえず収まったけどやっぱ陰で言われるみたいなね、ことってよくあるんですよね。というか多分そうなる可能性の方が高いと思います。なので基本的にはね、一旦相談はするけど多分難しそうなので、寮から出る方法で対応を進めていった方がいいと思います。で、どのように対応を進めていくかっていうと、基本的には下宿、寮ではなくて近くのところに一人で住まわせるのか、もしくはそこを借りてお父さんお母さんどっちかがそっちに行って、で、そこで暮らして通っていくのか、
もしくは自宅から通える距離にあるんだったら自宅から通うのか、近くにおじいちゃんおばあちゃんがいるんだったらそこから通わせるか、まあいろんな方法あると思うんですよね。なのでまずは寮から出られる方法で一応考えていくと。でも一応何も、ね、相談せずに対応していくっていうのはこれは良くないので、まあ、一旦寮長にも相談してみるって感じで進めていくといいと思います。で、一つだけ注意点は、寮長に相談して長い間ね、変わらない状態なのに我慢させるっていうこと、これはね絶対にやめてください。これが続けば続くほど子供はどんどん疲れていって、いずれ学校に行けなくなるとかね、そういった方法にもつながる可能性があるので、まあ本当に1週間とかそれぐらいだけ様子を見てね、もうあんまり変化がなかったらもうサクッと次の方法で対応させていくっていう方法が僕はいいかと思います。で、まあ今回はね、相談者はね、寮がでいじめが起きているっていう風に書かれているのでいいと思うんですけど、仮にね、この音声聞いてくださっている方は学校でもね、子供がいじめられているって方もいらっしゃると思うんですね。つまり寮でもいじめられる、学校でもいじめられるとか、あとはそもそも寮じゃなくて家から通っていて学校でもいじめられるっていう場合ですよね。この場合どうするかって話なんですけど、先ほどと似たような流れになるんですが、まあ転校をとにかく中心に考えていった方がいいと思います。一応流れとしてはまず先生にね、相談しちゃいましょう。そこでね、相談をして、先生がね、力のある先生だったらうまく解決してくれるケースもあると思います。まあ、中学校とかだとなかなかね、サクッと転校しづらいので、基本的には先生がうまく入ってもらって解決していくって方を進めていくんですが、今回のね、相談者は高校生なんですよね。で、高校生って中学校と違って、あんまり先生が生徒と関わる機会って少ないんですよ。結構先生と生徒の距離がね、遠いんですよね。だからおそらく先生に相談してもなかなかね、解決してくれないケースの方が多いかなと個人的には思います。なので一旦相談はするけど、基本的には転校を視野というかね、中心に考えていった方がいいっていうのはそういう理由からですね。で、相談した後何を意識してほしいかっていうと、まあ1週間とかね、場合によっては1ヶ月とか様子を見ることになると思うんですけど、常に子供のね、表情はチェックしてください。基本的にね、変わっているかどうかっていうのはね、表情を見れば分かりますので、常に表情はいつも以上にチェックをしていくということです。で、ポイントは子供の言葉には騙されないようにするっていうことですね。高校生とかになると本当にね、お父さんお母さんにね、心配させたくないという思いから、一応言葉ではね、だいぶ良くなったよとか言う子もやっぱいるんですよね。でも心の中では辛い気持ちをずっと抱えているっていうケースもあるので、なので、言葉よりも表情でチェックしていくってことがすごく大事です。で、やっぱり表情があんまね、明るくならないとか、子供自身もね、なかなか改善が見られなくて悩んでいるっていう場合は、もう早めにね、転校しちゃった方がいいと思います。もうね、こんなこと言ったら元も子もないですが、もう学校のなんてね、星の数ほどあるんですよね。別に A 高校に行ったから人生が幸せになる、で B 高校に行ったら人生が不幸になるって絶対ないですよね。むしろ A に行くべきか B に行くべきか、どっちの方が将来幸せになれるかって、もう死ぬ時にしか分かんないんですよ。だから基本的にはね、 A がダメだったら別に B に行けばいいと僕は思います。むしろ子供すら守れない A 高校なんて僕はね、正直価値はあんまないと思います。それだったら、そんなね、辛い状態でも、あ、どうぞどうぞ転校してきてくださいよ、うちの学校で頑張りましょうって言ってくれる B 高校の方が僕はね、行く価値は全然あると思うんですよね。なので、もし難しいなんかね、この学校にいても無駄だなと思ったら、早めに変わっちゃった方が子供の未来はね、明るくなるのかなと思います。はい、ということで今日はね、進学した高校で子供がいじめられたらというお話を、しました。まあ、こういったね、思春期の子供へのね、基本的な向き合い方については、私がね、無料で配信している思春期の子育て講座、こちらでね、詳しく解説しております。YouTube の方はね、右上から、まあ、ボイシーの方はね、またリンク貼っておきますので、もしよかったらこちらも参考にして、引き続きね、お子さんの、幸せな未来を作る上でね、子育てにしていただければと思います。